Hello everyone and welcome to my YouTube channel once again. This is JC over here and today we are going for a Hamada trial. So I believe if this is not the first one, I read some of your comments and you were saying that this would be the title is Unthinkable Trial, if I'm not mistaken, and it's divided into three parts. So I was saying that today, Sunday, I would be uploading two parts, or two episodes, better said. But if I'm able to do it, I will release all three today. Every 2 hours, starting from the first hour, after 2 hours, the second part, and after 2 hours, the third part. Because I believe this is all on the same, let's say, topic, three parts were saying Hamada's Unthinkable Trial, part one, part two, part three. So if I'm able and there is no issues coming when I'm uploading this, I already have four videos actually that are scheduled for a later appearance if everything goes okay. But most likely in about 30 days, if you know what I mean. So without any further ado, let's start with Hamada Unthinkable Trial Part 1. Can already hear the Matsumoto's laugh. He's the defense attorney? Those faces. 次に被告浜田雅俊入廷しなさい。The only one without a suit. なんで僕はここ座らされるのか。裁判長、死刑をお願いします。死刑を決定していただきたいんですが。今回ですね、この被告浜田がいかに考えられない男であり、周りに頼る話があるよ。何で読み捨てやねん、おい。何で読み捨てやねん。He has freedom to speak, to speak to Hamada like this. 僕もね、今日ね、怒ってるんですよ。みんなね、もう被害に遭っとるわけです。うん、はい、この男はド S で。Yeah, he's a bad boy. このド S で多くの人が被害を受けてます。まずですね、まあどういうド S かちょっとわからないと思いますんで、はいはい、VTR ありますんで、うん、ちょっとこちらご覧ください。あ、見ましょう。ちょっと見てください。ほう。Always smacking people in the head. ご覧のスポットからお送りします。浜田雅俊、この男の超ド S ぶりに被害者が続出している。あら、山崎 VS 森マンでの出来事、揉み合う二人に割って入る。 Just to inform you that I've seen the first one and the second one of Yamazaki versus Moriman, but they are still under review as well, so hopefully in about
30 days, I will be able to place them as public. They already recorded, they already uploaded two episodes of Yamasaki versus Moriman and one food marathon takoyaki, two parts. These are all uploaded, but because there are still some issues with them, I can't release them as public yet. But hopefully, if everything that I have done to make the changes and all of that stuff, I will be able to show you guys in a short period of time. I would say it's no longer than the 30 days that usually we take to appeal. But let's continue with this one. I just wanted to let you know, I didn't see this one, but I've seen two of them, the first and the second. What is it? He's grabbing his hair. Yeah! Decisive proof! お次も2人に割って入る浜田にご注目。もうこれ年変わってますからね。そうですね。引きずり出した山崎をリングに叩きつける。この男、考えられへん。ダウンを奪われた山崎に容赦ないドSが炸裂する。全然違う年ですかね。そうですね。This is one that I saw already.山崎が味わったドS浜田が生んだ悲劇で笑った。まったまであります。お。ペナルティーズ、ワキ。ペナルティーがガキの使いに初登場した時のこと。え、ないのに。腹筋の硬さが自慢のワッキーを浜田のドSが襲う。ありがとうございます。あなたはそんな。ガツイズ。はい、そうです。はい、そうです。うん。いきます。うそ。もっと全然いきます。And I saw Hans Matsumoto dress looks like a woman.Director? Is the director? Hamada は容赦ない。襲われたのは冷凍マンモス大沼。そうですね。冷凍やん。いや死んでますよ。冷凍。冷凍。あかんあかん。おかしいな。さらにレッサーパンダ風太くんにも。ドエス浜田。He's a bad boy。顔面にヒット。本人の激痛な話。The surprised face。香港。架空のオーディションの悲劇。映画監督役の浜田のドエスが。この後香港を襲う。うん、OK。客引いとるから。He's like, wah, wah, wah! ドエス浜田、被害者である当の本人は。はっきり言ってね。普通の芸人さんやったら、一発か二発なんですけど、何か知らんけども、帰ってきて、往復ビンタ、目を追った時に、目が優しさないんですよ。ああいう時っていうのは、逆らったら、
余計来られるから自分で顔を持っていかなしゃあないと、まあ、俗に言うアイコンタクトですかね。男女の性別などこの男には全く関係ないのか。 CM の後浜田のドS行為証拠映像を一挙大公開。浜田のドSに性別は関係ない。バレンタインチョコを渡しに来た森さん中大島もその標的に。これから頑張っていこう。じゃんけんぽん、アイコンでしょ。どうやもん、どうやもん、手加減一切なし。わお、He broke the crap out of the Pico Pico hammer. その後も浜田のドSはさらにエスカレート。しかしその標的は大島一人だけではなかった。浜田に狙われたのは村上。It's so evil. 当然の場で胸をわしづかみの村上。浜田のセクハラ行為に村上の乙女心はズタズタに。そんな彼女たちはドS浜田をこう語る。女性だよ、あんな強く殴ることねえだろ。いや私もさ、なんか胸もんで、なんか向こうやったったみたいなさ、勘違いしないでほしい。そう、周りからもやっぱ言われるんだ、その村上は浜田の女だみたいな。あんなことされちゃ困るよね。それは誰も男はちょっと寄りにくいよね。それで男できないんですけど、マジで。浜田のドS行為は許されるものではない。ひどいですね浜田君。はい。君はどこまでエスなんだ。いや別にエスとは思わないです。いやもういやそうなんですよね。ほいでこういう VTR を見た時に、はい、彼はまたヒャッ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 、はい、そうなんですよね。猿8匹分ぐらいの笑い法政さん、はい、VTR もありましたからちょっと、ね、証言なら本当あるんですか。それはいろいろ言いたいことも、ね、この時点で死刑は確実なんですよ。いやまず森マン対決なんですけれども、はいはい、まず森マンと僕はこう、まあ、タイのムエタイのこの神聖な踊りをしまして、その時に森尾が来て、うん、僕がこうやり合ってっていうのも決まりなんですけど、うん、そうですよね、うん、まあ、あれはまあ正直お約束ですよ、はいはい、3回ぐらい前からですね浜田さんがその中に入ってきて、はい、こう僕と森尾をこう遠ざけてるのに、はい、もう確実に髪の毛を、うん、髪の毛パンチとか、はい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 、引き離す時に僕に暴力を振るわけですよ、はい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 、正直、受けてたらいいですよ、はいはいはい、全くそれに対して受けがないそういうの本当やめてほしいです。森尾もどうしていいかわからないですよね。のこの後いろんな戦いがあるのに、はい、この前にも関係ない浜田にボコボコにされてた、はい、客は笑ってない、はい、彼らね、客は笑ってない時のがエンジンかかるんですよ。どういうことなんですか。これはなんか、これはなんかというと、その時点でもう芸人ではないんだ。ザキさんだけでもないね、他のメンバーもいましたけども、はい、これ森三中の村上の胸なんてね、はい、だから反論あります、それに対して君。あれどういうつもりなの。あれどういうつもりなの。あれツッコミですよ。ツッコミ言葉で言うでもなく殴るでもなく、はあはあ、はあ、あれもう揉んでやることがツッコミ。揉んでやることが揉んでやることがツッコミ。君ね、君ね、君ね、なんやねツッコミ間違ってるよ。ボケてない、逃げてたよ、逃げてた。我々もどうしていいか分からないですよ、はい、大沼さんの時でもそうですよ、はい、もうでも、あれはあれこそボケでしょ。あって何が冷凍マンモスやって話じゃないですか。いやもちろんまあボケですけど、もうボケじゃないですか。ただまあ大沼君はごぼうの入れ物じゃないんで、ね。ちょっと聞きたいのが、はい、大沼さんがちょっとあれで避けるかもわかんないじゃないですか。そうそう、こうほんま、はいはい、明らかに大きさが違うんだから、はいはい、そんな怖くないですか。
え、何が怖い？いや、もしかしたら避けるかもわからへんとか、うん、え、避けたら怖いの？鼻を五分で避けることが、はい、決して善ではないじゃないですか。ああ、まあ、まあ善ではないかもしれませんけど、はいはいはい、あの場合だから僕はツッコミだと思ってやってますから、それは避けてもそれは避けてツッコミでしょ。避けてそこちょっと名言出ましたよ。これはこれ名言出ました。デビュー曲出ましたね。デビュー曲、デビュー曲、避けてツッコミ。ガキの使いドッキリ企画。ここでは浜田の過剰演出が多大な被害を及ぼしている。田中さんですね。これよく覚えてませんね、これね。忘れられません。毒舌キャラを演じた田中に対して浜田がキレるこのドッキリ。チビの優勝。え、なんでその声さんなの？これは変かな？これオンエアして変かな？何をですか？うん、あ、どうやねん、やのか、どうすんのこれ。え、いや、はいやないや、同じこと2回もやってんねんから。めっちゃ怖いわ、もう。すいません。すいませんやね。怖い。怖かった。知ってああいう感じにやろうと思って。毒舌の、毒舌の、毒舌のって毒舌してんじゃないか。すみません、すみません、すみません。何やねんお前。He's really evil. あかんあかん。If that racket hit Tanaka, whoo!He kicked him in the nuts. What? Oh, he kneed him in the face. Tanaka is crying. Fujiwara? 松森は怪我を装い、その責任が藤原マネージャーに降りかかるこのドッキリ。おお、違うって。大丈夫ですか？あれ？He's really worried. あんなにあんなになるか。ちょっと、あれぐらいのスピードでもなるんだよ。来たよ、来ましたよ。学級か、レスキュー呼んで。ちょっと一回とりあえず動かさないでしょ。ロングスはダメが。すみません、 Poor Fujiwara。 なんかあったらどうすんねんって言うたんちゃうんかい。はい。あはい。考えられへん過剰演出はなんと頭突き。その結果、これはね、なるほどね。浜田の過剰演出に必死の苦笑い。若手芸人の恐怖をどん底へ落とし入れたプロレスドッキリ。しかし、Like a rest. Oh, he's the referee. 同じ仕掛け人ココリコ。
Kendo is like grabbing his head like... That's Tanaka, right? They seem so lost. というわけでございます、はい、じゃちょっと被害に遭われました田中さん、はい、証言でお願いします。わかりました。もういっぱいあるでしょあなた本当に、はい、あえらい部位を見せられましたね本当に、ね、今見てて思ったんですけども、はい、あの近づいた田中のミスって何ですか。おかしいんですけども、しかもあれは僕らもドッキリの仕掛ける側で内容を把握してるんですよ。もちろんそうです。なぜその僕らも殴る必要があるんですか。もちろんそうです。あんなにもそうなんです。ねほんでもう演技を殴ってる時点でもうその効果はもういいんですよ。みんなビビってるんですよ。絶対僕の一発はいらなかったはずなんですよ。その前のやつもね、それだいぶ前の V ですけども、あれあなたね、バドミントンのドッキリだってそうじゃないですか、ね、当てる必要ないんですよ。でも、もう怖い感じのお芝居をしてくれれば、それでもう準備ビビるんですよ。そうだよ。僕はあの最後の、ね、ドッキリって分かってから、恥ずかしい話ね、もう泣き崩れましたよ。あれはドッキリが分かって、よかったっていう涙じゃないんですよ。怖かったという涙を。なるほどね、僕は初めてあの人の胸を借りて泣きました。君なんか反論ある今のって。やりすぎでしょ明らかに。ツッコミ？ドッキリって中途半端なことしたら面白くないわけでしょ。どういうこと？どういうこと？どういうことですか？どういうことってびっくりさすんやから、だからビビらせるんやったらそら あれぐらいまでやって やらないと。いやそうやけど、例えばね、あのスキーのドッキリなんかでもね、はい、あのうちの、まあ、藤原騙そうっていうことでやったんですけど、僕やっぱすごいなって思ったのは、はい、人って怒ってあんな感じで頭突きしない。普通ならあの頭突きの時点で、あドッキリやってバレるじゃないですか、はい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 、でも頭突きをしてもドッキリだってバレないってことは、いかに普段から頭突きをしているか。これは頭突き人間か。席の方で戻ってください。ちょっと心外やな。いやー He's annoyed。 間違ってないか。えどういうことですか心外や言うてる。でここに座らされてることがですよ、今の VTR で裁かれることがですよ。 OK, he's getting pissed off。 一生懸命仕事してるだけですよこっち。なぜ彼は長袖の上に半袖を着てるいますね。違う角度からちょっと、はい、検証していきましょう、はい、あの君ね、はい、あの普段の現場に来る時のような感じで、はい、ちょっとあの普通にこう入ってきて、普段どういう感じで入ってくる？あ、これ現場に来た時の感じで再現してみて。どういう感じで再現してみて。なるほど、さっきと変わらない。開けHe's flipping out。おはようございます。え？いやあんな感じじゃないですよね。あんな感じでしたっけ。あんな感じじゃないですし、はい、あの明確におはようございますなんか言うてんのは聞いたことない。聞いたことないです。ちょっとね君ね今ね被告、はい、あなたに内緒で、はい、あなたが現場に入ってくる隠し撮りしてるんでちょっと、はい、あこれはぜひ見てほしい。今の思ってるんだこれはぜひ。異彩を放つ浜田の現場入り映像、隠しカメラが捉えた驚愕の瞬間、そこには一体何が映っていたのか。あなたに内緒で、はい、あなたが現場に入ってくる隠し撮りしてるんでちょっと、あおこれはぜひ見てほしい。ぜひ見てもらいたい。見てもらいましょう、はい、こちらでございます。いや、今おはようございますって言ったで俺。見ました。全然おはようございますとか言ってない。笑ってて
で聞いてないねんて。え、もう一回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 どこや。あ、来た来た来た。笑ってて聞けへんこれ。何あの感じ。夜にやったらこんばんは。こんばんは。こんばんは。怖いですわ。我々こう下に見てる感じですよね。あ、確かに。あれ俺か。大丈夫大丈夫。まずあのグラさん、君はモグラか。こんばんは。夜でしょ。モグラなの。このように浜田国はね、はい、わざと機嫌の悪そうな顔つきでこう収録現場にやってきまして、なるほど、確かに我々にちょっと威圧しますよね。威圧しますよ。これね、このガキのこの現場だけではないんですね。いろんな現場でもやってるんですこれ。なるほど、はあ、そうか。承認ちょっとお願いします。Who is this?小福小福デイ。悪行が続出。さらにあの有名女優が証言台に立ち初告白。そして精神分析で解明した浜田の秘密とは。芸能界中の被害者たち注目の浜田雅俊考えられへん裁判。浜田へ下される判決とは。 What will be the judgment? この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。Okay, so this was Hamada's Unthinkable Trial Part 1. I'm not going to make a long outro, just going to say that I'm going to immediately start watching Part 2 and Part 3 so that I can complete everything and all the recording and uploading by today so that tomorrow everything is uploaded. Until then, I will see you very soon.